一番いい売り上げになるんじゃないかっていうぐらい、来ていただいたんですけども、その後にあんまり最初にやってください。そうですね。日曜日は雨でも開催したといいますが、来場者は通常のおよそ半分。祝日だった月曜日は中止にしたといいます。連休中だったので、本当は開けたかったんですけど、連休の一角が崩れたみたいな。そうですね。関係者が今週こそはと期待する中で、またも台風か。もちろん安全にやっぱりお客さんには来ていただきたいので、そこはしっかりと慎重に判断するんですけど、できるだけ多くのお客様には来ていただきたいです。今が書き入れ時の果樹園にも大きな影響が出ていました。お予約としてはマックスの枠の半分、収入としては痛いかなと。梨狩りができる千葉県の農園。通常シーズン中、週末は予約でいっぱいになり、1日およそ400人が訪れるといいますが、今週末は、やっぱり予約、マックスの予約のところから今半分ぐらいは入ってるんですけども、ただその雨の場合どうしたらいいかという電話の問い合わせはもう常にかかっている状態です。今日は30件ぐらいは私も電話で。取材中にも。はい、8000円です。明日雨予報なので、予約のお客様がいつもよりは少ないんですね。傘だと梨がぶつかって危ないので、活発な長靴でやる方が多いですね。実はこちらの梨農園、過去に台風で被害を受けていました。2019年、暴風や大雨で大量に梨が落ちたり、傷ついたり、梨狩りを一時的に中断せざるを得なかったといいます。15号と19号だったかな、3年